し、箱も可愛いですけれども、どうですこれ、こんな可愛いことってありますかっていう話なんだけどもこれあのグッズでこんな可愛いことありますかっていうお店いや本当ですよ。食べてくうちに子供たちがまた出てきたりとかしても可愛いし、なんかこうアクセサリーとかをなんか置いたりとかしても可愛いのかな。なんか使い方がいろいろ、飾っても可愛いし、いやこれ本当可愛いと思うんです私。結構しっかりしてるんですよ。あの陶器で有名な岐阜県の作ってくれたんだっけ、はい、一から。オーダーに。贅沢ですね。こんなあの高級感あふれる。本当にコップも。コップもです。コップは毎回薄作りっていうので、あのツアーごとに作らせてもらってるんですけど、裏入ったの初めてですからね。かわいい。これじゃ あの入れる飲み物によって色が変わって見え方違いますから、牛乳だったら白ですし、お水だったら透明。その段階もそうですけど、こうサンプルとかでこんな感じになりましたみたいにこう出来上がってくるのがすごいやっぱ嬉しくって、こんな可愛くなっちゃうって言ってね。サイズ感がね、あのポーチってもうちょっとやっぱりコンパクトなもののことが多いと思うんですけど、これやっぱ男性、まあ上の男性だっていうのもあったりとかして、その大きさのことは結構こだわったんですよね。そうです。だから iPad mini も入りますもんね。やっぱ結構しっかりあの厚みがあるから傷も絶対つかないでしょうし、これ裏地も可愛くてね、品が良くてね。またこう片押し、はい、っていうのが可愛いじゃないですか。白っていうね、可愛い。これだからすごい使いますもんね。この使いそう。この人が電源とか。はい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 。くんもよく言ってますもん、こうやってなんかバスの中でママさん中で畳んでるみたいな。これすっごいこうそんな綺麗に畳んでるっていうぐらいの言ってますもん。